江口咲と言います。量子構成講座のフラワーゲートに、半年間学ばせていただいて、ですごい充実してました。で、私は結構それまでは人見知りで、あんまり話し方もうまくなくてすごい不安だったんですけども、先生も周りの方も優しくあのあのしてもらったし、で、まあ、少しずつ話すことが苦手が克服できたと思います。で、これからはもう、自信を持って、これで自信が身につけたので、これからはどんどん前に出ていろんな先生の場を広げていきたいなと思ってます。ワークショップも来年はいっぱいいっぱいしようと思っています。はい、ありがとうございました。